しよしよし、山瀬理恵子の言って怖い。もう今日は東市にやってきました。牛さんといえば牛乳、牛乳といえば楽蓮さんです。ということで今日はゲストの方に来ていただいております。それではどうぞ。おー MAC レディスの横山愛です。山代美幸です。もうこんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。3人とも牛乳もヨーグルトもすごい大好きなんで、めっちゃ楽しみにして。あ、そうですか。そうですね、牛乳からヨーグルトから乳酸菌飲料、あとクリームチーズ等も。うわうわうわすごい、上から覗く感じなんだこれ。この機械3台あるんですけど、はい、1台あたり1時間に6000本です。6000本、はい、働き者やクイズです。よく見る商品だと思うんですけど、うん、はい、この赤と青、はい、これはどういう意味があると思われますか。どうだい、何だろう。カモメ、カモメ。ヒントは牛さんです。何これや、乳。そうですね、形は正解です。色は色は何だろう、血液。そうです。そうです。血液2つあると思いますけど。やった。何、赤血球。何はい、ここからヨーグルトの。ヨーグルト、はい。あ工場長がプレゼントが、これ今下で流れてるやつ、ちょっと持って、あ、はい、あ、あったかい、あったかい、あったかい。これが発酵前のヨーグルトで液体状なんですよ。普段は飲めないです。特別です。うまい。甘い。あ、甘い。おいしい。牛乳から 30% 水分を飛ばして、濃縮した牛乳 を使ってますので、すごく濃厚なんですね。もうもはやこれで料理なくてもいい感じですね。もう大満、もう今からもう帰ってね、ヨーグルト、ヨーグルト。愛媛県で酪農っていうイメージってなかったんですけど、こちらは南予地方の方が結構、農家さんおられまして、まあ、愛媛県全体で95件の、はい、の方が、やられております。それで大体4500頭ですかね、はい、の牛を飼われてます。ではですね、この牛乳をもらったので、これで料理をしていきましょう。はい、